いきなり別れるって言われてもな。冗談だろ？本気だから。もう私につきまとわないで。何があった？理由ぐらい教えてくれ。俺が悪いんだったら言っちゃえよ。見て、パルスの印、ルシになったの。国運の敵、これで分かった。あなたは敵なの。さよなら。セラ！お前はセラを守れなかった。お前のせいで。守れるよセラ。国運を守って。使命か？それがお前の使命なのか？分かった。守るよ。俺が守る。セラも悟空もみんな守る。逃げたらヒーローじゃねえな。ここでみんなを守るんだ。ガキどもは俺が守るよ。みんな守るからな。俺が守るんだ。大丈夫だ。敵が来たら俺がみんなを守る。この世界を守ってセラも守る。守れなかっただろうが。この調子じゃ何時間かかっても掘り出せねえぞ。嫁さん残して俺だけ生き延びたって。使命はどうした？俺たちは世界を守るルシだから使命を果たす。もう投げ出してここで死ぬのか？お前は口先だけなんだ。俺は絶対に諦めない。守ってみせろ。ノラ・エストハイム、母さんの名前、あんたのせいで死んだんだ！お前が、お前だったのか？セラと一緒に国運を守るんだろ？だけど俺は。ああ、思い込みが激しくて勘違いするわ。自分をごまかすわ。とんだ大バカ野郎だったな。でも私は救われた。セラを信じて前に突き進んだお前を見て、私も信じてみたくなったんだ。お前ら、スノーさん、パルスのルシナス。ああ、悪い。だったらなんだ。なんですぐ会いに来てくれないんすか？あんたの帰りを待ってたよ。パージで生き残ったみんなもです。振り出しだな、ヒーロー。国運を守ってください。守りましょう、みんなで。俺たちノラはパルシよりも強い。上等だ。俺は決めたぜ。死骸になっちまうとしても、その瞬間までセラに胸張れる道を選ぶ。本当の使命が何だっていい。俺の願いは最後まで国運を守り抜く、これしかねえ。